よっと。あ、これって。アイーダさん、どうして。あの犬どもと同じってわけか。ああ、命も意志もなくうごめき続けるだけの存在。良平なんてヤクザな家業の報いとは思いたくないが。一体10日前何があったんですか。単純な話さ、負けちまったのさ。完膚なきまでに徹底的にね。あ、そいつは2週間前、私たちの部隊は CID のハーキュリーズに捕捉された。国内の良平にたまに仕掛けてくるってのは聞いたことがあったからね。悪くない連度だが、包囲網の隙を何とか突破して私たちは離脱した。村で一泊した後、ここに野営地を築いてどのルートで帰還するか検討してた時、あいつらが現れたんだ。どの使い手もヤバかったが、中でもリーダーの3名は別格だった。1人、また1人仕留められて、なすすべもなくなぶり殺しにされて、私たちは文字通り全滅したはずだった。なのにふと気づいたら、私はこの場で目を覚まして、いつの間にかその大きな石柱の上に赤い光を放つ装置がはまっていた。死んだはずの部下たちも生きていたが、ただうめいてうごめき続けるだけだった。私はなぜか身動きは取れて意識も残ってたけど、どうしてか日の光が苦しくてね。しかも全然腹が減らないんだ。仕方なく日中はテントに身を隠して夜動くしかなかったな。さすがに団にも連絡できなくて。でもそのうち何かが乾き始めて、全滅したはずの軍用魔獣が同じように蘇って勝手に動き始めて、うごめくだけだった部下たちも同じような兆候を見せるようになった。そんな、アイーダさん、あなた方を全滅させた人たちがあの装置でそんなことを。多分ね。何とかしようと石柱に登ろうともしたんだが、体が言うことを聞かなくてね。まるでそう決められたかのように。だから私は決意した。この手で全てのケリをつけることを。ダメ、アイーダさん。死ねない体ならせめて浄化の炎にってか。ああ、グールの伝承でも定番だろ。こうして話してる間にも、私は喉が渇いてたまらないんだ。あんたたちの血と肉をすすりたい。フェリなんかプニプニ柔らかそうだしね。そっちの嬢ちゃんもめちゃくちゃそそる。むさくて硬そうな野郎はいまいちだけど。むさくて硬そうで悪かったな。ダメですよ、アイーダさん。諦めちゃダメです。だってあなたはちゃんと生きている。村の人たちを傷つけることなく、私たちをそんな風にわざと遠ざけて。でもフェリちゃんはあなたのためにここまで来たんです。一念発起して初めての外国でバンさんの事務所を探し当てて。オニエスさん。ですから、ちゃんと
話してあげてください。あなたの本当の気持ちを。なんとか解決方法がないかも含めて、私たちアークライド解決事務所もお手伝いしますから。ったく、何勝手にと言いたいところだが、確かに裏解決屋向きだ。必要なら力になるぜ、低い鳥。千の陽炎の教頭のよしみで多少はサービスしたっていいしな。ファンさん、血をすすりたいっていうのは別に演技だけじゃないんだがね。ただまあ、敵にいいようにやられて諦めて女神行きってのもらしくないか。私を拾ってくれたアイゼンシルトに、ゲラント連隊長たち、異国の小さなライバルにして子犬みたいに素直で可愛い妹分、西風のみんな、懐かしい妹分や誰よりも尊敬していたあの人に、確かに顔向けできなくなっちまいそうだ。アイーダさん、その通りですよ。いやー、泣かせるじゃないか。低い鳥アイーダ、一人意識を持ってたのも驚きだけど、さすがはかの両兵王の右腕と言われたほどの凄腕だね。夕方のてめえ、やっぱりあんたか。こんななりになってもうっすら気配は感じてたよ。私たちを壊滅させた三人の一人、異形のダガーとボムの使い手、アルマータの幹部の一人、ソーンのメルキオル。そうつながり上がるのか。ご紹介ありがとう。確かに僕はアルマータの人間だけど、君たちを襲ったのは古巣の筋でね、ボスのオーダーによる仕事だったから、あながち間違いじゃないんだけど。確かにただのマフィアって感じじゃなかったが、あの装置を仕掛けたのもあんただね。ああ、すごいだろ。死者すら蘇らせる奇跡の実験。まあボスによれば装置自体はどうでもいいらしいけど。え？てめえ、何を？だけど実験は最後までやりきってほしいかな。ワイヤーが！それじゃあ始めようか。うわあ！アイーダさん！まずいね。これはあんたたち、ここから逃げなー！そうか。アニエス、フェリモ、腹をくくれや。姉貴分を取り戻したいんだろう。まずは何とか無力化するぞ。うわが、何としても取り戻しましょう。それじゃあレディーファイト。